おはようございます。うわ、すごい。めっちゃ霜が。うわ、寒かったよ。しかし。すごい。まあ、誰もいない。すごい。今日の朝ごはんは、うな玉丼を作っていきたいと思います。こちらのうなぎは、沼津の京丸っていうところのうなぎで、ひつまぶし用のうなぎです。冷凍になってまして、湯煎で解凍します。今日は佐藤のご飯でやっちゃいます。めんつゆと焼肉のタレと卵とお酒と三つ葉を使っていきたいと思います。つゆが多すぎたかも。超絶美味しそう。それではうな玉丼ができたのでいただきます。うわ、美味しそう。うな玉丼作るの初めてなんですけど、おいしい。美味しいですね。めんつの調合が、濃さがちょうどいいです。美味しい。